本作のバトルアクションがどのように作られたのかお聞きしていきたいと思っております。クライブに宿される召喚獣のアビリティが増えていくことでこうどんどん遊びが広がっていくっていうゲームデザインが中央にあるので、召喚獣のイメージがしっかりコンバットを通して感じられるようにしようっていうところを第一に考えて、アクションの表現だったりとか性能とかっていうのをそこから膨らませた感じですね。必ず尖った部分とへこませてる部分っていうのを意図的に作ってるんですよね。 FF の代表するモンスターでこれ出したいっていうのは基本自分が提案してますね。登場するモンスターの骨のタイプってちょっと絞っていかないといけないんですよね、はいはい、画面外にいるゴブリンが、はいクライブに対して攻撃を仕掛けようと思った時に一回カメラの中に映ってからなるほど。攻撃を被弾した時の納得度、何を食らった、なぜ食らった、そうですね。皆さんこんにちは、安本博樹です。スクエニの作り方、今回はファイナルファンタジー16の開発からメインディレクターの高井宏さんとコンバットディレクターの鈴木亮太さんにお越しいただきました。高井さんよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。鈴木さんもお願いいたします。ファイナルファンタジー16でメインディレクターを務めさせていただきました高井です。今日はよろしくお願いします。お世話になります。そして鈴木さんもお願いいたします。はい、ファイナルファンタジー16、コンバットディレクターを担当しました、鈴木亮太です。よろしくお願いします。はい、お世話になります。さあ、そして高井さんはもうスクエニというかスクウェアだったんですね、もともとが。これは在籍ということですが、いろいろなゲームを作ってこられたと思いますけど、なんか思い入れがあるやつとかってありますか、何か。はい、やっぱり自分が入社して初めて関わったファイナルファンタジーが5となりますんで、これとか、あとは初めてディレクターを務めさせてもらったラストレムナントとかは印象に残ってますね。Xbox やりましたよ、はいありがとうございます。そして鈴木さんは後からスクエニに入られたってことですね。スクエニに入ってその前はもう当然ね、カプコンさんの方でいろんなアクションゲーム作ってましたし、僕自身もドラゴンズドグマめちゃくちゃ遊びましたし、マブカプはゲームセンターとかでやってましたね。ありがとうございます僕は自身は鈴木さんはもともと格ゲーの有名プレイヤーとして鬼鈴木として知ってたんでちょっと今日緊張してるんですけど久々に呼ばれました毘沙門使いだったんですよそれで僕は知ってたんですけど、でもアクションが上手かった人がアクションゲームを作ってるっていうのはなかなか僕としては個人的には頼もしいなと思っていて、で、スクエニに入られまして、スクエニに入ってみてどう思われました？スクエニという会社を一緒に協力していただいたプログラマーさんであったりとか、あとゲームデザイナーさんは、協力していただいたんですけど、やっぱりパラメータ数値をベースにしたゲームデザインっていうところをすごく得意としてて、そこに関しては本当すごいなって思いましたね。そこに関しては僕も勉強させていただいたっていうぐらい、いろんなゲームがスクエニもあるけど、カプコンさんにもともといらっしゃったカプコンってやっぱイメージとしてはアクションのイメージがすごい強い会社で、スクエニックスはもちろんアクションいっぱい作ってはいるんですけど、イメージとしてはやっぱロープレイのイメージがとても強くて、そこに入られた時のギャップみたいなのはあんま感じなかったんですか？その作り方の違いっていうのは大きくあったので、ただ僕自身ずっとアクション作ってきて、こういうアクションにするのであればこういう風に作った方がやっぱりいいですよだったりとか、こういう風にしましょうねっていうお話をコンセンサス取っていくときに、やっぱりものづくりに対してすごい高いモチベーション熱量を持ってる人が本当に非常に多くいて、でアクションゲーム作りのノウハウとかっていうのをこう共有していく中で、もうすぐに吸収してくれて、そういう意味でも非常にやりやすい環境ではありましたね。なるほど。でもまさかそれがアクション作る、ファイナルファンタジーだったらびっくりしますよねそうですねいろいろなところがあったんですが、まずじゃあ本題の方行きましょう。ファイナルファンタジー16は終焉を迎えつつある世界バリスエアを舞台に、主人公クライブが過酷な運命を背負いながらも世界の真相を知り、唯一の加護であるマザークリスタルを破壊を目指していく物語となっております。今回はお二人にファイナルファンタジーシリーズ初の本格アクション RPG として開発された本作のバトルアクションがどのように作られたのか、開発の過程を振り返り詳しくお聞きしていきたいと思っております。さあ、発売しておよそ大体これ流れからもうちょっと経ってるのかな、1ヶ月2ヶ月経っておりますが、現在のお気持ちはいかがでしょうかということで、まず高井さんからじゃあお伺いしたいと思います。数多くの方にプレイしていただけて、とても嬉しいっていうのと、ちょうどクリアしてる方々がどんどん増えてきている。私もクリアしました。ありがとうございます段階で一度エンディングを見た人たちがどんどん増えているっていうので、そこも感慨深いというか嬉しく思ってるポイントですね。なるほど、はい、鈴木さんはいかがですか？
そうですね。僕自身リリースされた後、自分でもプレイしましたし、あと動画配信とかで、ユーザーさんがプレイされてるところを見て、僕が想定している通りの遊び方をされてる人もいますし、そういう遊び方するかっていう見つけちゃう人いますからね。いますからね。いろんなことを。はい。あとこういう遊びを用意してはいるんだけれども、そこにちょっと気づいてもらえない、ちょっとしくったなとかっていうところもあったりともやっぱするので、そういうところに関してはやっぱり今後のユーザーさんのプレイのその動向を見ながらもアップデート等でブラッシュアップしてきたらなとは思ってはいますので、はい、はい、というわけで2ヶ月ぐらい経ってるのかな、これが配信されてる頃にはという状態でございますが、ちょっと高井さんにちょっと思い出してほしいんですけど、このプロジェクトが立ち上がった時の状況をお伺いしたいなと。はいはいはい。これはもういつぐらい何年ぐらい前って言っていいんですかね。初めてプロデューサーである吉田の方からお話をいただいたのはもう7年ぐらい前になるんじゃないかなと思います。結構前ですね、やっぱ。対策やっぱ時間かかりますもんね。そうですね、その時は FF のナンバリングのディレクターやってみないみたいな感じだったんですけど、そのポジションを体験できるっていうのはゲーム開発者としてはうちの会社でもそこまで多いチャンスが多いポジションではないけどね、もちろんプレッシャーとかもいろいろあるでしょうけどね、いい機会だなって思う反面、やっぱり今おっしゃられたように大変なんだろうなっていうプレッシャーもすごい同時に感じたっていうのを覚えてますね。その段階では、いわゆるロールプレイングゲームだったんですか、もうその段階がアクション一番多かみたいな空気だったんですか。お話をいただいた時は自分の中ではもうアクションベースの方に舵を切るべきだろうなとは思ってました。で大きく他のコアメンバーとも意見がずれはしなかったっていう感じですね。なるほど。また今回の大きな特徴として主人公のクライブが召喚獣の力を宿して戦う、これもほぼカルマみたいなもんなんですけどね、クリアしていただくと分かるんですけど、召喚獣の力を宿して戦うスタイルが挙げられると思いますが、このコンセプトはどのように決まったんですか。これはもう本当にプロデューサーの吉田に最初に召喚獣と召喚獣がぶつかり合う戦いみたいなものをもう入れてほしいってもう言われた要素ですね。なので、普通のアクション RPG、 いわゆるもしくは RPG としてゲームを作んなきゃいけないってことはおぼろげ考えては当然いたんですけど、召喚獣と召喚獣がガチンコでぶつかり合うバトルか、これは大変だなって思いましたけどね。でも最初に吉田から一番最初に受けたオーダーでもありますね、これは。でもそれはそれこそね、何がしモンスターみたいに行けってやるわけにはいかないですもんね。召喚獣同士を戦うっつったって必ずプレイヤーが操作しなければいけないっていうことになるので、しかもそこにアクションという軸があるんだとしたら、それで宿すという方向になったってことですね。これはもうクリエイティブディレクターで脚本も書いてる前広の方が、もう自ら召喚獣になって戦うっていうシーンをもうそのオーダーを受けてこう盛り込んでいってくれたっていう感じですね。そしてシナリオが決まっていったと。なるほど。今までのお話を伺って鈴木さんはその辺はまだ鈴木さん合流してないですよね、その話の段階で。多分してないですね、まだ。鈴木さんはその後合流するわけですけど、いきなり FF やんなって話で入ったんですか、それは。いや、その時は僕が入った時はもう全然16がアクションになるっていうのも当然知りませんし、16を作ってるってことも全然知らなかった。当時は社外でしたからね。そうですねちょうど前の会社で 3D アクションゲーム 2D 対戦格闘ゲームを、専門でずっとバトルデザイナーとしてやってて、で最後、ちょうどデビルメイクライ5でバトルパートの統括のアクションリーダーを担当してて、でそれが終わったタイミングでちょうど20年っていうタイミングで、ゲームデザイナーとして、今後、キャリア考えていくとってなった時に、どうしようかなみたいなことを考えた時に、ちょうどたまたまスクエア・エニックスに同僚が、元カプコンの同僚がいて、で、20年間アクションゲームとバトルデザイン専門でやってきたゲームデザイナーとか、需要ある、ちょっと聞いてみてっていうのがきっかけだったんですよね。そしたらどうやらアクションを作ってる部署があるらしいぞと何を作ってるか知らんけどとで行ってみたら FF だったと。そうですでそこから高井さんと一回会食して、でお話しして、
でそこからすぐに吉田さんとお話しすることになって、ですぐ来てほしいとそれ高井さんだけは結構渡りに船だったんですか？渡りに船ですね。もうちょうど本当にここに一人ここのポジションの人間がって思ってるところに来た話ですよね。ありがたかったですね。ありがたかったですね本当に。じゃあそんな鈴木さん合流についてちょっとユーザーからの質問をいただいております。こちらクラジル兄弟院さんからです。鈴木亮太さんは開発の途中から参加されたとのことですが、バトルシステムにおいて鈴木さんの参加前と参加後で大きく変わった点はありますかと。開発自体は鈴木合流前から当然もう何年か進んでいたんですけど、ちょうどプリプロダクション、プロトタイプの作成みたいな期間ですよね。動かし始めてるぐらい、がちょうど我々としても終了していて、アクションのベースっていう意味でいうとある程度形にはなっていて、とはいえボス戦やそのキャラクターアクションもそうなんですけど、ゴリゴリに専用で作っているというか、これから量産をしていかなきゃいけないし、もっと多彩なシステムをどんどんこう広げていかなきゃいけないっていう段階で、ここを考えて回してくれるポジションっていう人が誰か任せられる人がいたら本当に助かるんだけどなっていう時に来た話で彼が合流してきてくれたんで、ちょうどそこにスポッとはまって、これで動いていくんじゃないかなっていうなんか組織のピースがちょうどはまったみたいな感じでしたね。鈴木さんが作ってこられたゲームをね、僕いくつか当然遊んでますけど、1対多数のゲームだったりとか、1なんだけど実はポンみたいな、ポンって言っちゃっていいや、ドラゴンズドクモンとか仲間もいつつ戦うみたいなので、やっぱ初めから幅を持ってらした状態だったってことですもんね、鈴木さん自身が。そうですね。それは助かりますね。あと話が早かったんですよね。こうしたいんだけど言ったらなるほどって言って答えてくれるというか、すごいやっぱ察しがいいというか、そこはさすがだなと思いましたね。鈴木さん自身も自分の今までの経験が明らかに役に立ってると思いました？やっぱりそうですね、そこに関してはやっぱり今まで、アクションゲームたくさんやってきたので、特に高井の方からニュアンスとしてこういうふうにしてほしいんだよね、だったりとかっていう形でニュアンスで要望を出してもらえるので、じゃあその要望を満たすための答えに関してはこちらでいくつか提案させてもらいますっていう形で、どういうふうな形でその要望を形にするのかっていうのはもう任せるよっていう形でやらせてもらえたんで、すごくそういう意味ではやりやすかったですし、自分の中での今まで持ってたその経験のノウハウっていうのはたくさんゲームの方にいつの間に引き出し山ほど持ってたってことですもんね。いっぱい反映させました、ね。よくよく考えるとニュアンスで言われたものに対して形を出してすげえ難しい作業だと思うんですけど、難易度は高いと思いますね。それがなんか引き出しがいっぱいあるから鈴木さんできちゃったってことですね。すごい助かりました。素晴らしいですね。さあここから鈴木さん合流後のバトルアクションがどのように作られていったのかをお伺いしていきたいと思います。鈴木さんはファイナルファンタジー16のバトルを作る上で FF シリーズの作品として何か意識した点とかはありますか？やっぱりファイナルファンタジーっていうそのフランチャイズ自体が、歴史の長いゲームですので、それこそ昔の、僕自身が初めて遊んだファイナルファンタジーも FF3 なんですけど、玉ねぎ剣士ですね。玉ねぎ剣士のはいターンベースのファイナルファンタジーシリーズを遊んでるユーザーさんであったりとか、それこそオンラインゲームの11だったりとか14だったりとか、辺のシリーズを遊んでるユーザーさん、全てのユーザーさんにしっかり楽しんでもらえるアクション RPG にするっていうところを、大前提としてまず考えてましたね。でその上で、アクションゲームが大好きなヘビーユーザーさんにもやりごたえのあるバトルデザインにするっていうところをまず目標に掲げてコンバットのところはデザインしましたね。なるほど。さあそのバトルについてユーザーから質問が来ております。今回主人公のクライブは片手剣のみですが、その他の武器種の実装は考えていたのでしょうかと。これよむっちさんからですね。本当のプロジェクトの最初期に考えてなかったわけではないんですけど、ロールプレイングゲームって言ったら武器いろいろっていうイメージがありますもんね。みたいなありますからね。でも今回やっぱ召喚獣にとにかく真ん中にフューチャーしてこのゲーム全体を進めていこうっていうのが当初からありましたんで、まずクライブの成長って召喚獣を
こう宿す召喚獣クライブに宿される召喚獣のアビリティが増えていくことでこうどんどん遊びが広がっていくっていうゲームデザインが中央にあるので、そこにさらに武器種でもう一段遊びの幅を広げていくっていうのが、必ずしもプラスかっていうとそんなこともないのかなと思っていて、ならばあえて武器種の方はちょっと今回片手剣一本でいこうかなっていうふうに絞らせてもらったって感じですね。召喚獣対召喚獣の戦い見せたいっていう思いのベースがあったら、ちょっとそう武器の方行くとフォーカスするところが増えちゃうんじゃないかな。そうですね、はい。なるほどなるほど。武器種でももし増やせるとしたら増やしたいみたいなのあったりもしたんですか、本当は。いやでもこれ鈴木の意見ともあったんですけど、それ増やすんなら召喚獣増やしますよねっていうアビリティとか。そうかそうか、はい、武器というか召喚獣というか同義じゃないけど、この世界観だとそうですもんね。バリエーションが攻撃のバリエーションが増えるから、武器に近いところもありますもんね、召喚獣自体が。多分これ鈴木の想定では本当はもっとアビリティ数多かったですもんね。あ、そうなんですか。はい。僕が合流したタイミングでのFF16 のプロトタイプを見ながら高井だったりとか吉田の方から話をしてた中で、一瞬その武器のお話も出たんですけど、正直バトルのやっぱテーマである召喚獣っていうところがあるので、武器種増やすぐらいだったらもうそこのそのリソースの振り方っていうところはもう召喚獣の方にもう全部振ってしまった方が絶対にこのゲームとしてはプラスに絶対働くとは思うので、武器種じゃなく召喚獣アクション、召喚獣アビリティっていうところをもう増やしていってバトルを楽しく盛り上げるようにしようっていう形に結構早い段階で決まりました、ね。なるほど。結構このナンバリングの大変さでもあると思うけど、昔から愛されてる武器とかも存在しちゃうじゃないですか。そうですね。そういうのとかがもちろん片手じゃなければどうせ実装もできなかったりするから、そこの切なさがあったりもするけども、見せるべきところにじゃあ集中してと、ね、はい。なるほど。じゃあもう一個いきましょうか。グミさん、少し友人と話題になったのですが、一つ質問ですと。属性を加えなかったのはなぜですか。仲間内とは属性をつけると戦える召喚獣が固定されるからかなと。なるほどね。属性同士の相性があるからってことかな、と話していたのですが、理由やその経緯があるならお聞きしたいですと。本当はね、当然バリバリ属性があるように見える召喚獣たちですけども、あえてそこはつけなかったと。これ理由は何かあるんですかと。そうですね、まず今回バトルがアクションに変わったっていうところから、そのバトル中にプレイヤーがその戦闘中に考えないといけないこの情報量をどこまで設けるかっていうところで、敵とプレイヤーとの攻撃のターンを状況によって把握しつつ、プレイヤーが使うアクションだったりとか、アビリティだったりとかっていうのもありつつも、で、ゲージ管理、体力ゲージがどれぐらい減ってるのかだったりとか、あとトルガルが一緒にお供としてつくので、トルガルに対する命令だったりとかっていうのもあったりとかして、戦闘中にプレイヤーが考えないといけない情報量っていうのがあまりにも多すぎると、やっぱりちょっと難しくなっていってしまうっていうのがまず一個ありましたと。あと今回そのプレイヤークライブを自由にカスタマイズさせるっていうところに対して、カスタマイズの幅っていうところに対してあんまりゲーム側から制限をかけない方がいいっていうのがあったんです。そうか、属性が制限になってしまうことがあるのか。そうですね。そうか。それこそ本当この敵にはこの属性の召喚獣でないと倒せないだったりとか、これが圧倒的有利でこれが不利とかになってくると、本当は自分はこういう戦術でこういう自分の中でのコンビネーションとかを組み込んで戦いたかったのに、属性があるからそれできないからっていうのがやっぱりそのプレイヤーさんのその自由度、その遊び方の多様性ってところに対して制限をかけてしまう要素になるので、あえて今回はちょっと外そうっていうところで、属性があることによってより深みが出るっていう持ってき方もできるんですけど、お話した通りバトル中に考えないといけない情報量が圧倒的に増えるので、実際に現状ユーザーさんがプレイされてるその動画配信とか見てて、やっぱりトルガルへの命令だったりとかをやっぱりまだあまり使ってないだったりとか、使わないことが悪ではないんですけど、やっぱり使い切れてない方だったりとかってもやっぱりいらっしゃるので、やっぱりそういった現状の上にさらに属性が乗っかったら
もっと考えなきゃいっぱいいっぱいになっちゃうんですねなるんで、あんまり何でもかんでも乗っければいいってものでもなかったので、今回はあえて抑えたって感じですね、属性に関しては。あとファイナルファンタジーってことも一つ要素かもしれないですね。やっぱ万人いろんな人が触れるゲームだと思うから、その中には当然アクション強者で属性でもなんぼでも何個でもマルチタスクで考えられる人もいるけど、シンプルにストーリーは楽しんできたライトゲーマーの方も当然いらっしゃるから、そうですね。そこら辺の取捨選択が大変かもしれないですね。なるほど。じゃあちょっと召喚獣のアビリティのお話、こちらのメールもちょっといきましょう。ムーさん、ファイナルファンタジー16は、7種の召喚獣それぞれ特徴があってとても楽しいバトル体験でした。特にバハムートやオーディンなどフィートが主体となっていたのはとても衝撃的で、こう来るかとワクワクしながらアビリティをセットしていました。わかるわかる。各召喚獣のフィートやアビリティがどのように作られていったのか経緯などを聞きますと幸いです。これ結構大変ですよね、落とし込んでいくっていうのは。そうですね。今回やっぱテーマが召喚獣っていうところで、シナリオを通してクライブがいろんな召喚獣を手に入れていくっていう中で、やっぱり手に入れた召喚獣を使った時にその召喚獣の力を使ったアクション、コンバットを行った時に、その召喚獣らしさ、召喚獣のイメージがしっかりコンバットを通して感じられるようにしようっていうところを、まず第一に考えて、そこからアクションの表現だったりとか性能とかっていうのをそこから膨らませた感じですね。はい。そこの見た目はすごいこだわってたよね。そうですね。最初からね。例えばタイタンとかであればキーワードとしてすごくパワフル豪快だったりとかっていうところがあって、でじゃあそのタイタンの豪快さパワフルさっていうのをじゃあアクションに取り入れたらどうしたらいいかっていうところでタイタンの拳を召喚して、豪快に殴りつけたりだったりとか、地面を砕いたり、あとその頑丈な腕で、敵の攻撃を、防ぎつつもカウンターで無理やり殴りつけるだったりとか、そういう強引な戦術だったりとかっていうのをタイタンっていうところからのイメージから膨らませて、でかつ性能と表現っていうところをきれいに落とし込んでいったっていう感じですね。これバランス調整ってかなり苦しくないですか？めっちゃ多いからやっぱり。そうですねそこはやっぱり最後の最後までやっぱ苦労したところではありましたね。いくら一発がでかいっつったってそれが強くなりすぎてもダメだし、手数のキャラだって当然いるし、そこら辺のバランスはすごい神経を使いそうな。正直タイタンがここまでプレイヤーの皆さんに人気が出るって僕正直最初触った時は思えなかったんですよね。それがいつの間にか結局最終的には僕もタイタンマストぐらいにさせられちゃったんで彼に便利なんですよね。すごい使い勝手がいいし、一発がでけえってのがやっぱ話が早いっていう気持ちがいいんですよね。またコンボの最後とかにも組み込みやすいしっていうのがありますよね。でもそれはいろいろ考えなきゃいけないですよね。各その召喚獣を宿して戦うと決めた以上全部にちゃんと個性をつけなきゃいけないし。そうです。はい。あとやっぱりあれですね、最初クライブってシナリオの設定上のフェニックスの召喚獣を使って戦うっていうところからスタートして、ガルーダだったりとかタイタンだったりとか、シナリオの進行に沿って新しい召喚獣が手に入っていく。でやっぱりその調整をするときにやっぱ絶対的に守ってた部分っていうのは、シナリオの後半で手に入った召喚獣の力が強いからゲームのシナリオの前半で覚えた技がもう使い物にならないだったりとかっていうことは絶対的にないように、全ての召喚獣において同並列に性能と、あとゲーム的なそのアクションの中でおける使用価値っていうところに対して上下関係が絶対的に生まれないようにフラットに調整したっていうところがやっぱり結構ありますね。DPS のバランスとかですよね、多分。そうですね。でやっぱり最初のフェニックス、フェニックスのフィートだとフェニックスシフトっていう技がある、アクションがあるんですけど、そのアクションっていうのはシナリオの後半でもやっぱ使えなければならないと。使えるものであるっていうところを、ここに関してはやっぱ最後の最後まで徹底してバランス調整だったりとかっていうところは結構、
頑張りつつも苦労した部分ではありましたね。遊び方で本当にどこでも組み込めるし、常に最後までそれが役に立つようにするっていう調整をじゃあなさってたってことなんですね。そうですね。なるほどなるほど。シニアアビリティを作らないっていうのはだいぶ意識してもらいましたね。あとやっぱアビリティをカスタマイズするっていうところの、ところに対してやっぱり今回アクションゲームですので、ユーザーさんの得意不得意っていうところに対してそのアビリティである程度補えるようにしたいなっていうところも結構あって、で例えば今回アクションゲームなので、敵から攻撃、要するに回避が苦手な人だったりとか被弾するケースが多い、ユーザーさんには被弾をこうカバーしてくれる、なかったことにしてくれるようなアビリティだったりとか、で逆にこうアクションが上手な人であれば、パリー強者とかですね。とかであればオーディンのフィートがマッチしますよだったりとか、それこそコントローラーさばきが上手な人に関してはこのアビリティがマッチしますよだったりとかっていうところで、プレイヤーさんのその得意不得意の部分に対しても綺麗にアビリティがこう好みが分かれるようにっていうところをだいぶ意識しましたね。手数系は手数系でやってて爽快感はあるけど、じゃあそいつをうまく使えるかって人それぞれですもん ね。一発一発を確実に当ててくるタイタンみたいなのが好きな人もいれば、よっしゃ浮かしたぜここでボシってとことん叩き込もうっていう気持ちいいっていうプレーが好きな人もいますもんね。そうですね。なるほど、それはみんなでできるようになってると、これは非常に分かりやすいですね。で今回たくさんの召喚獣のアクションをこう構成するときに一個意識して調整した部分が、召喚獣ごとの特徴っていうのも当然つけるんですけど、必ず尖った部分とへこませてる部分っていうのを意図的に作ってるんですよね。で今回今見ていただいてる召喚獣ガルーダであれば、特徴としてはやっぱ機動力の高さと手数の多さ、これに完全にもう特化させてる感じですね。でスピーディーな攻撃であったりとか、あと空中状態における戦術っていうところに長けてるっていうところではあるんですね。なので近接戦闘でババッとこう素早く一気に敵のウィールゲージ、敵の状態を崩すっていうウィールっていうのがあるんですけど、ウィールゲージを一気に削ったりだったりとか、軽量の敵を空中に引っ張って空中コンボだったりとかっていうのは、そこは得意ではあるんですけど、ただやっぱり圧倒的にそのへこんでる部分っていうのが火力、攻撃の低さですね。ですのでその大ダメージを与えたいっていう瞬間が訪れた時はやっぱガルーダはちょっとマッチしないっていうのを意図的にへこませてるっていう感じではありますね。そこに対して召喚獣のタイタンに切り替えてもらって、召喚獣タイタンに関してはもう火力と防御っていうところに特化しているので、火力ダメージを取りたい時に関してはタイタンに切り替えて大ダメージを奪って吹き飛ばして、で距離が空いちゃいましたってなると、今度は中距離戦遠距離戦に関してはタイタン苦手なので届けしないですからね。そうなんですよ。でなったらじゃあ今度はフェニックスに切り替えてフェニックスシフトで距離を縮めようかみたいな、そういった感じにこう尖ってる部分へこんでる部分っていうところに対してじゃあへこんでる部分は他の召喚獣でこう補ってもらおうっていう思想で、結果的にこう召喚獣切り替えっていうところがバトルの中で生きてくるっていう形でこう調整してる感じですね。その調整じゃ鈴木さんがやってらっしゃる時、高井さんからなんかオーダーとかってあったりしたんですか？自分としてはディレクターとして唯一本当にこのゲーム最終的に求めるものとしてお願いしたことがあるんですけど、もう最後の決戦に挑むクライブの召喚獣のカスタマイズのビルドの組み方がもうプレイヤーごとに違う形になってほしい、そういう組み合わせが生まれるようなアビリティ構成考えてほしい。このアビリティが強いからみんな同じになっちゃったにはなんないでほしいと。必ずこんなので行くんだっていうような人がいるっていう。いや絶対いますよ。いますよね。そこは本当に達成してもらったと思ってます。それぞれのプレイヤーが私が思う最強はこれっていうのがみんなバラバラになるようにっていうところをやっぱすごく意識しましたね。いいですね。じゃあそのバランス調整、こちらについても質問が届いております。サボテンダー推しのミッフィーさん、バトルアクションで開発に一番苦労した部分、いっぱい苦労はなさったと思いますが、
苦労はまあまあたくさんありましたけど、一番長く、調整に苦労したところはやっぱアビリティのバランス調整ですね。やっぱり、さっきの先ほどもちょっと軽くお話ししましたけど、調整する上で尖らせてるつもりではあるんですけど、実際に僕自身は作ってはいるので、何が尖ってて何がへこんでいるのかっていうのを分かった上で、プレーは当然してはいるんですけど、じゃあいざチーム内のスタッフのみんなに遊んでもらった時に、やっぱりその尖ってる部分に気づいてもらえないだったりとか、へこんでる部分があんまへこんでなかっただったりとか、そこでこうチーム内で皆さんに遊んでもらって、で感想を聞いて、でそれをもう細かい数値単位だったりとか、それこそアクションであればフレーム単位での調整だったりとかってをやりつつ、尖ってる部分をより尖らせるだったりとか、へこんでる部分があんまへこんでなかったからもうちょっとへこませようか、でもへこましすぎると弱くなっちゃうしみたいな、ここら辺の調整っていうのは最後の最後までやってた感じですね。一番苦労したアビリティあります？その中でもこれの調整難しかったなっていうやつ。オーディンは結構苦労しましたね。ああ、そうなんだ。やっぱりその、オーディンの斬鉄剣をベースに主軸に置いた戦闘っていうところで、やっぱ斬鉄剣を当てた時にドカーンって入るところが一番気持ちいい、そうですよね。一番アドレナリンが出るタイミングをそこに据えてはいるので、じゃあそこに至るまでの過程の部分に対して、あんまりダメージを入れないようにしないといけない。ただそのゲージが溜まるまでの遊びもちゃんと楽しくしなきゃいけないだったりとか、じゃあそこに技術介入性が入れたらどこまで変わるだったりとかっていうところで、結構最後の最後まで苦労しましたね。そうですよね。オーディン本来だって一番最初の FF3 のオーディンなんてもうスパーンずるーって切れちゃいましたからね全部が全部そういうわけにはいかないですからね。確かにバランス調整は難しいから。オーディンドキドキしましたね。強すぎてこれ痛くならないかなっていう恐怖はずっとありましたね。でもかといってオーディン弱いのも嫌ですもんね。そうなんですよ。斬鉄剣弱いもないよなっていう。確かにそうかも。バハムートもそうですけど ね、イメージとしてやっぱり強召喚獣である人たちが弱いのも嫌だけど、じゃあそれだけが強いのもダメだぞってことですよね。難しい。確かに。で上げたり下げたりをこうやってみんなでバランスを取る。そうですね。なるほど。さあ選択した召喚獣の技以外もマスター化することによって他の召喚獣枠にセットすることができる。これ大事なんですよね。この要素もカスタマイズの幅を広げているのではないかということですけど、これだって前提ですよね多分。そうですね。遊び方で己の好きな組み合わせにする人はこれやんないことがどうしようもないですもんね。やっぱりこれのそのマスター化することによってアビリティのカスタマイズ幅が広がるっていうところで、やっぱりこうユーザーさんのカスタマイズの自由度の幅が広がって、遊び方もやっぱユーザーさんごとにやっぱ異なるっていうところもありますし、やっぱ絶対的にこれはあった方がいいだろうとっていうので、採用した部分であるんですけど、もともとに関してはFF5 のすっぴんのすっぴんマスターですね。すっぴんのジョブシステムから来ているところもあって、それとあれを今回アクションに入れたらこことの相性がいいなっていうので、今回このマスターシステムを入れた感じですね。懐かしいな。スピンマスターしたな全部超大変だったな懐かしいですね。さあ技の組み合わせや使用用途にはさまざまな仕掛けを仕込んでいるかと思いますが、発売後ユーザーのプレイを一部ご覧になって気づいてくれて嬉しかったアビリティの使い方はありますかと。だから仕掛けを実は鈴木さんたちが仕込んでて、気づいてくれたこれみたいなのありますか？そういう意味で言うと結構そういう要素は至る所にこう仕込んではいるんですけれども、その中で一番気づいてくれてよかったって思ってたのがやっぱオーディンの境界転移ですね。攻撃中に境界転移っていうアビリティを発動すると、プレイヤーの硬直がすぐに解けて瞬時に動けるっていうのと、その状態で発動すると、周囲の時間の流れが瞬間的に遅くなるだったりとか、ここを、テイクダウン中だったりとかに駆使することによってテイクダウン中に与えられる攻撃のそのアクションの数が増えるだったりとか、そういうのにユーザーさんが結構早い段階で気づいてくれて、よかったみたいな感じでありましたね。硬直消しはアクションゲームにおける1個上のステージに引き上げてくれますからね。それが気づけると。境界転移は可能性の塊なんで開発したらすごい怖いですけどねまだまだ可能性があるんじゃないかっていう。でも大技の硬直解くだけで大技も一発打てるって簡単に考えると、それは強いですよね。そうですね。
細かいところで言うとまだ結構ね、知られてない部分があって、まだいけるものがまだポテンシャルがあるまだあるんですよ。ヒヤヒヤしてるんですよまだとんでもないことになるんじゃないかなっていう。いやでもそこの気づきを見つけた人とね、それで遊んでみてそれができた人の喜びでもありますからね、それは。さあそしてコンバクトディレクターとしての鈴木さんにさらに質問があると。こちらはちょっとユーザーさんからです。ニャンさん、鈴木陽太さんがファイナルファンタジー16のアクションを作るときに過去の経験が来た瞬間、また同じにならないように気をつけたところはありますか？それはいっぱいアクション作ってますからね。どうしてもそれはエッセンスとして鈴木さんの中に入ってるものは当然あるとは思いますけど、FF16 だからこそ気をつけた部分とかもあったりしますか？そうですね、やっぱり召喚獣を手に入れていくことによって、クライブが強くなっていくっていうところがまずテーマとして1個あったので、すでにそこがもう決まってはいたので、じゃあ召喚獣の力を使った時にクライブが戦った場合、戦術の幅がどういうふうに広がっていくの、変わっていくのっていうところがやっぱりそういう意味で言うと過去の経験は大きく生きてるかなとは思いますね。あんまり今までアクションゲームを遊んでこなかったその単性のファイナルファンタジーが大好きだったシリーズユーザーさんにもやっぱ今回遊んでほしいっていうところもやっぱりあったので、あんまり難しくすぎるとやっぱちょっと抵抗を持ってちょっとできないかもとかっていうふうに思われてしまうところもあるので、とは言いつつもやっぱりアクションが大好きなヘビーユーザーさんにも楽しんでもらうっていうところで、その難しすぎず簡単すぎずっていうところでのその幅っていうところに関しては、そのクライブの戦術の幅のバリエーションだけじゃなく、それをこなす上でユーザーさんに求めるアクションスキル、テクニックだったりとか、その辺のところの調整っていうところもかなり今までの過去の経験っていうのは大きく生きてるなとは思いますね。アクションゲーム苦手だからで手に取ってない人もいると思うんですけど、僕自身がやってみて優しいなと思ったのが、本当に初心者救済じゃないけど、最初に選択がまずできるじゃないですか。己アクション自信ありだったらこっち行きなさいみたいな。でちょっとそんなにまだ自信ないよって人にアクセサリーだといろんなフォローがあるんですけど、それのせいで本当にアクションやったことない人も全然入れるじゃないですか。そこはなんかみんなにもっと知ってほしいなと僕自身が遊んでて思いましたね。このゲームは初心者の方がと思うかもしれないけど、爽快感がめっちゃあるからアクションやったことない人でも簡単に遊べるなと思いましたね。だから難しくてエンディングが見られないって人はいないっていうのを突き詰めはしましたね。なるほど。それは本当大いになるかも。ストーリーが何せね、やっぱファイナルファンタジー大事ですからね、そこを体験していただくためにもいろんな人に遊べるように調整したと。なるほど。さあそして次、敵側のお話。ファイナルファンタジーシリーズでおなじみの敵モンスターも多数登場しますが、ユーザーの皆様から印象に残ったモンスターについてお便りをいただきました。その中2つ紹介。ボブヤスさん、これをモンスターと言っていいのか分かりませんが、最初の中ボスの竜騎士、演出が最高。第3開発事業部のファイナルファンタジー愛がたまらなく詰まってる瞬間を感じました。そうですね、ここもご覧になれるんで。これで横からのシルエット、よくある竜騎士の例の立ち方ですからね。これよくあるやつ。カインですよね。通じるのかな。4のカイン。4のカインの立ち方ですよね。天野さん。でも竜騎士といえばのイメージはこの立ち方ですよね。これ実際はね、僕が指示してこうなってるわけじゃないんですよね。違うんですか。この映像チェック、バトルのチェックが自分に回ってきた時にはもうこのいわゆるカイン立ちっていうのをしていて。もう自分が見に行ったら立っちゃってたんです。やりやがったなみたいな感じだったんですけど、これはいいよねっていうので、ここはだってってなりましたもん。そうです。即 OK でしたね。ただ一回勘違いしたら味方と思いました最初。完全に敵ですけどね。シルエットで後ろに月が見えてるっていうの時点でもうかっこいい、大丈夫っていう。これはね良かったですね。一発 OK でしたね。でもこれをじゃあチームが作ってくれてちょっと嬉しいですよね。嬉しいですね。ちゃんと意識してこういうのを持ってきてくれるっていうのがね。作ってる感じします。そしてヒューゲルさんからもいきましょう。リクイドフレームです。ファイナルファンタジー5プレイ後すっかり存在を忘れていたのですが、表示される名前と変身する炎の姿がすぐに当時の記憶を思い出して、うわリクイドフレームだすげえと興奮しましたと。変身するギミックがアクションになると全く違う印象になるのは感動しました。なるほど。これリクイドフレーム、最初人型みたいなやつなんですけどね、いろんな形になるんです。これは高井さんが出そうって言ったんですか。いやこれも炎
の場所で戦わなきゃいけない、ボスを作らなきゃいけないっていうところで、ところがこのゲーム炎はもうイフリートとフェニックスっていう二大巨頭が炎っていう属性を持ってってしまっているので、なんか印象に残る炎のモンスターっていうところで、バトルのコンテンツを作ってる方からリクイドフレームでどうだろうっていう形になりましたね。確かに変形するとかでちょっと面白感もいっぱいありますもんね、はい、ギミックも楽しめますしね、これは確かにそうか。普通に遊んでしまったけど FF5 とかの記憶がある人からするとおーってなるか。普通に俺遊んじったさあ、そして他にも、ボルボルやゴブリンなどが印象に残ったモンスターとして多くのお便りがされましたが、高井さん、登場モンスターどのように、これモンスターの登場の選定は高井さんがやってらっしゃるんですか？アートでの確認なんかも自分が全てやっていたんですけど、 FF の代表するモンスターでこれ出したいっていうのは基本自分が提案してますね。ボツになったものも含めて。早かったっすね、出てくるの。これネタバレか、いいかこれぐらいめっちゃ早いっすってモルボルって FF 代表する立派なモンスターだと思っていて、臭い息でおなじみやつですからねそれを早めに出したかったんですよね。もう逆に出したかったですね。でかつ最初に行くステージが沼、湿地帯みたいなところだったので、もう出しちゃっていいんじゃないかなと思って正直出しましたね。結構びっくりしました。早っと思って。あそこで多分FF だってなったと思うんですよね。そうか、 FF のアイコニックな敵だから。そうですそうです。そうかそういう狙いもあったんですね。はい。普通に声出ましたもん、早っつって予備知識ゼロでやってたからめっちゃ楽しかったんですけど。でFF を代表するようなモンスターのシルエットってやっぱり骨、この動かすためにいろいろ骨が仕込まれてるんですけど、モンスターってこれがユニークなものがやっぱりどうしても FF を代表するモンスターとユニークになってしまうんですけど、全部ユニークっていうわけにはいかなくて、ある程度量産とかを考えると登場するモンスターの骨のタイプってちょっと絞っていかないといけないんですよね。じゃないと骨を仕込まなきゃいけないっていう作業もあるし、リグをそれ組んで動かせるようにするっていう作業もありますし、かつモーションもユニークであれば一切使い回しも効かないっていうのが当然出てくるので、骨のタイプっていうのはすごい結構初期は絞らなきゃいけないので、割と骨のタイプっていうものを選定させてもらいました。これはアクションゲームをやっていく上では敵がいっぱいいる場合は仕方ないですもんね。そうですね。でロールプレイングゲームって敵種が多いんですよね。本来絞りたいんだけど種類が少ないと RPG としては困るっていうので、なので骨は一緒だけど側は違うとか、動かし方が違うとかアニメーションを変えるとかっていうので工夫していくんですね。そんな中で、2種類ぐらい代表するモンスターちょっと見させていただいてるんですけど、この骨の構造は一緒だけど、形側は全然違うようなモンスターであったり、骨は一緒だけど側と動きが違うと、攻撃方法なんかも変えてる。ここを工夫しないとコストがもう膨れ上がっちゃうんですよね。もうすんごいんで。でもだからといって金になんか近しい種なのかなっていうふうに思わせる、わざとそれでもそれを利用することもできるじゃないですか。そうですね。そこら辺は俺はロープレっぽくて楽しいなと。だって色違いモンスってことですね、簡単に言うとね。そうです。雑魚なんかそれで結構いますしね。それはね、全然ロールプレイングゲームをやってるなって感じが僕はむしろしました。あとは実は一緒なんだけど気づかない人は気づかないっていうのが腕の見せ所みたいなありますから。そしてでもね、今 FF の出てきたキャラクター、敵キャラクターのロールプレイングゲームとしてグラフィックとしています。それの色違いでうんぬんって話しましたけど、でもこいつを動かさなきゃいけないわけじゃないですか。これ動かす時になんか意識したポイントとかはあったりするんですか？もともとファイナルファンタジー5とかでもそうですし、ドットで動いてたモンスターですね。そのモンスターがアクションゲームとして登場した時にどんな動きするんだろうだったりとか、こんな戦いするのかなとかっていうなんていうんですかね、ユーザーさんの中で当時想像してたような形をなるべくアクションの中で実現しようっていうのがまず1個ありまして、やっぱその中で竜騎士であればジャンプだったりとか、モルボルであれば臭い息だったりとか、そういうユーザーさんの記憶に強く残ってるものっていうのは、絶対的に行う。でそのアクションを行った時に、じゃあアクションゲームとしてどういう性能にするだったりとか、あとバトルの中でそのアクションを
使うタイミングってどこなんだろうかっていうところで、戦闘のスタートからエンドの中で難度グラデーションっていうのを考えつつも、同時にそれを遊んでる時のコントローラーを操作しているユーザーさんのテンションの揺らぎっていうところを合わせて考えてるんですよ。でそこの時にやっぱり一番跳ねてるタイミングでジャンプだったりとか臭いキットがを持ってった方が、より魅力的に見えるだろうだったりとか、そういうところに関しては、かなり意識して設計してますね。これ結構技名が出るじゃないですか、はい、俺そこにも結構ロールプレイングゲーム感を感じてて、そこはそうです、まさにそこを狙ってやってる部分がありますね。ただ竜騎士のジャンプは、確かにちっちゃい FF3 で竜騎士に触れてジャンプで一旦いなくなって、しかもガルダ先生の最初確かで帰ってきて高く飛んで刺す、そうかと思ったけど、ここで実際その高く飛んで刺すを見たけど、好きだらけそりゃそうだよなっていうでもそれでいいわけですよね。そうですそうです。表示される技名も実は FF ならではのものはなるべく表示しようみたいなのが実は多かったりしますね。全部が全部ではなくか。ないですね。そうか。臭い息とかジャンプとかやっぱ皆さんアイコニックなやつは技の名称を多分覚えてる方も多いと思うので、そういうのを意外と出してたりします。なるほど。でもそこはすごい気持ちよかったですね。なるほど。さあここまで召喚獣アビリティから登場モンスターについていろいろお話を伺ってまいりましたが、今作では通常モードをクリアすると2周目の要素としてファイナルファンタジーチャレンジをプレイすることができます。通常モードとの違いはどういうところですかという質問を、じゃあこちら鈴木さんからまずお伺いしましょう。もともとこのファイナルファンタジーチャレンジの難易度が、我々そのバトル班が提供したかった通常モードだったんです。もともとはこれがアクションフォーカスモードですね。最初に選ぶアクションフォーカスモードの難易度が今のファイナルファンタジーチャレンジではあったんですけど、それを高井だったりとか吉田だったりとかにプレイしてもらってどうですかってお話をした中で、いやこれさすがにちょっと無事ぞと、アクションゲームが慣れてるユーザーさんだったらこれクリアできる、これ多分アクション苦手な人無理だと思うっていう話になって、やっぱり1周目に関してはシナリオをまず楽しんでもらいましょうと。でその中で1周目でシナリオを楽しんでもらって、で1周目で育てたクライブをフルで使ってファイナルファンタジーチャレンジで僕らが提供したかったちょっとやりごたえのあるバトルを楽しんでいただきましょうっていうので、今回のファイナルファンタジーチャレンジはそういう形で調整してますね。なるほど。これ調整っていうのは具体的にどこが違うとかあったりするんですか？それこそ一番分かりやすいところで言いますと、攻撃を食らった時のその体力の減少量だったりとかっていうのが一番分かりやすいところではあるんですけど、ただバトルはフルアクションで構成しているので、そのパラメーターの強弱だけではなくて雑魚敵が複数出てきた時のその同時に攻撃してくる対数だったりとか、いろいろとユーザーさんに対するお膳立てだったりとかってたくさんやってるんですよね。でそこの同時攻撃数だったりとかをアクションフォーカスモードでは同時に2体3体までしか攻撃してこなかったけど、ファイナルファンタジーチャレンジになると5体同時に攻撃してくれるだったりとか。そこもわざわざじゃあプログラム組み直して作られたんですね。そうですね。それが同時に攻撃してくる敵の数が増えれば増えるほど、ユーザーさんが戦闘中に考えないといけないこの思考のサイクルも合わせて速くなるので、そういうところも意識して調整してますね。なのでパラメーターだけではなく、そういう考えないといけない情報量、速度感だったりとかを合わせて、難易度調整っていうのは行ってますね。これ高井さんも実際問題最初にプレイなさった時にこいつは無理だと思う感じだったんですか？難しかったんですか？本当の初期で言うとやばい難しさでしたね。ああそうなんだ。例えば死にゲーになっちゃうとこだったんですね。じゃあベネディクタと戦うんですけど、ほとんどの人間勝ててないですね。アクションフォーカスモードの最初の状態だと。もうそれをもう3回ぐらいダウングレードしてってるのかな。一旦落ち着く。でそこまで落としてこれならいけるだろうと思って吉田にプレイしてもらって、いやみんなにエンディング見てもらうならもっと下げた方がいいって言ってもう一段下げてるくらいですね。でアクションとしての歯応え的なものを求める人はどうぞ2周目ただの強くてニューゲームじゃねえぞと。そうですね。出てくるモンスター
の配置が変わったりしますし、あと開発側としてはモンスターってだいぶプレイヤーに対して本気で殺しに行けばいくらでも殺せちゃうんですけど、それをある程度こうモンスター側が接待させるじゃないですけどある程度気を使ったことができるように調整できるようにしてるんですよね。それがアクションフォーカスだったらここまでしかしない、でもファイナルファンタジーチャレンジだったらここまでやってくるとかっていうのを細かくもう調整してもらってますね。ちょっと V があるみたいですね。ちょっとこれも見ながら聞いてみましょう。雑魚敵のゴブリンがクライブに対して攻撃を仕掛けようと思った時に、どういうふうに制御しているのかっていう部分の一例ですね。画面外にいるゴブリンが、クライブに対して攻撃を仕掛けようと思った時に、画面外からいきなり攻撃するのではなく、一回カメラの中に映ってからなるほど。そうですね。でもこれをすることによってこれは難度だけじゃ難易度が難しくなるとかっていう話だけではなく、攻撃を食らって体力が減少しましたよっていう、その体力が減少してしまったってことに対するそのキャラクタークライブを操作するユーザー自身の納得度の部分ですよね。そこの部分をちゃんと納得度を持たせるっていうところも大事なので、なるほど。雑魚的に関しては見えないところがドッキンドッキンをやられるんじゃないよと。やらないっていう。逆にそういう画面外からも攻撃してしまいますよっていう行動を良しとしているキャラクターもいるんですけど、それがそのキャラクターの個性にもなったりとかもするので、そういうバランス調整もじゃあしていたと。そうですね。他にも何か調整の部分で、調整というかバトルの部分のこだわりは他にもあったりしますか？そうですね。1周目に関しては、ストーリーを楽しんでもらいましょうっていうのと、あとやっぱり普段アクションゲームを遊んでこなかった単性のファイナルファンタジーが大好きっていうふうに言ってくださるユーザーさんにもしっかり楽しんでもらいたいっていうところで、アクションゲームにおけるその苦手とされる要素に対するサポート機能っていうのを今回手厚く用意しました。で、それこそ攻撃が苦手な人が、攻撃に対する、オートアタックのサポートであったりとか、敵の攻撃を避けなきゃいけないだったりとかっていう、その回避に対して苦手な人に関しては、回避を緩くしてあげるサポート機能だったりとかを用意してます。ただ全てを全てサポートしてしまうと、そのアクションを遊んでるっていう実感がやっぱどんどん薄れていってしまうので、その中でやっぱ絶対的に担保しようと決めてたのが、プレイしているそのユーザーさんが今この敵に対して攻めるべきなのか引くべきなのか、この要素だけは絶対的に残そうと。向こうが考えるってことですね。そうですね。やっぱり考えずにボタン連打してるだけのゲームにはやっぱしたくなかったっていうところが僕の中ではあって、そういう意味でやっぱ攻めるべきターン守るべきターンっていうところに関しては考えましょうねっていうところはありますね。で、あと先ほどにもちょっとお話にも出たんですけど、攻撃を被弾した時の納得度っていう部分ですね。ここはやっぱ絶対的に守ろうと。何を食らった、なぜ食らった、そうですね。で、特にそこに対してずっと最後の最後まで磨き上げてたのが、いわゆる攻撃を放つ前の攻撃予兆っていうやつですね。今から攻撃しますよっていう。で、やっぱり攻撃予兆っていうそのポージングを入れて、で実装しました。ただそのポージングが実際にゲームを遊んだ時に予兆記号としては入れてはいるけれども、ユーザーさんがそれを見て予兆として受け取ってもらえなかったら予兆記号としての意味をなしてないので、そこに対してやっぱり最後の最後までこの攻撃を仕掛ける前の予兆の動きだったりとか、ポージング、あと音ですねのところに関しては最後の最後まで磨き上げて、やっぱゲームオーバーになった時の納得度ってところに関しては絶対的に担保しようっていうところはありましたね。なるほど。避けるっていうことを学んでやる楽しさもあるけれども、あれを食らっちまったらなんで食らっちまったんだを考えるのも確かにあります。だって避けれるのに食らっちゃってるわけだから、それが納得度ってことなんですね。なるほどなるほど。避けるってことができるようになった人には、今度はあそこに攻撃を挟むっていう一段上のまた遊び方がチャレンジできるようになってるんで、そこは鈴木がずっと意識してたスケーラブルなバランスだと思います。
これはねこのぐるぐるぐるとか明らかに振りかぶってドーンが来るぞとかそれ分かってそれに合わせて回避はいっていうのが楽しかったりしますからね。それを見つけていくっていうのは、ぜひ皆さんにも遊んでいただきたいところだったということですね。なるほど。さあいろいろバトルについてお話をいただきましたが、そろそろ今日お時間が近づいてきたということでございまして、最後にお二人に今後の開発者としての、展望をお聞きしていきたいなと思います。じゃあまず鈴木さんからお願いいたします。はい、開発者の展望、難しいよねこれね。ですね。何作りたいですか？アクションをずっと作りたいですか？そうですね。僕としてはやっぱり僕自身アクションゲーム作るのもやるのも大好きなので、今回の16、開発を終えた後も、アクション系にはやっぱ、アクションゲームは作っていきたいなとは思ってはいますね。あと、また対戦格闘ゲームも作りたいなとは思ってはいるんですよ。トバル3でもいいですよ。やります？僕トバル2結構好きだったんですけど。あとは前の会社とのバーサスタイトルだったりとか個人的にやりたいなとは思ってはいるんですけどね。個人的にはめちゃめちゃやりたいですバーサスシリーズってまた浮かしがあるなとかいろいろ考えちゃいますけどぜひねまたこれからもじゃあ楽しいアクションいっぱい作ってください。お願いいたします。さあそして高井さんも同じような話になっちゃいますけど、自分としてもやっぱりゲームプレイヤーの皆さんが盛り上がれるようなゲーム開発に今後一本でも多く携わっていきたいなっていうのがやっぱ一番目標ですかね。はい。アクション作ります次も。アクションの方が楽しいは楽しいですかね。高井さん意外にアクションお好きなんですか？好きな方ですね。そうなんですね。コマンド RPG とかも大好きですけどね、もちろん。多岐にわたってじゃあいろんなゲーム作っていきたいと、分かりました。ぜひ皆さんねお二方のこれから先作られるゲームも楽しみに待っていてください。さあこの動画が良かったと思った方はぜひグッドボタンやコメント SNS でもハッシュタグスクエニの作り方で感想とかを送ってくださいということでございます。さあお二人本日は誠にありがとうございました。またよろしくお願いします。ありがとうございます。